俺これやったことないんだけどこの上に乗せていいんかな。なんか燃えそうじゃないこれ。これなんだろう。でも多分あるってことはいいと思うんですけどね。中に入れたくない。確かにそれが理想ですけど、これ多分燃えんのやろな。燃えないんでしょうね。多分この網とこのクッションで押さえつけて、多分ぶら下げたりもできるみたいな感じかな。燃えんでしょ。多分大丈夫。すげえ。ちょっと勝ちじゃないですか。これをパチンってやったら可愛い。しかも色味もすげえ。これ手作り？手作り。超つがい的なのをつけてやば。ね、グラグラやけんね。あーちょっとグラグラです。既製品もはいあーそっか、この角度出すのがむずいですか。自分で作る。いい、羨ましい。規制高さがどうでしょう。この椅子確かに低いんすよ。これじゃあちょっと3種類あるよ。高さが。そうなんですよ。バラバ最高や。いいね。ワクワクするね。ラ。ワクワクするっすね。久々はマジで。綺麗。カフカやで。それあれですか？ユニフレームのではない。知らんブランド。安い。綺麗。ね。お、いいっすね。これはね、順天堂。なんだか初心者は針葉樹林がいいみたいな。ああですね。火はつきやすい。紅葉樹林。紅葉樹だと結構日持ちするというか。それは多分こういうもうこれが信用なんか段ボールとかでここでそうめっちゃひっつきがいい。はいいきなりこれから始めようとしてる薪だっていう感じが欲しかったけどさ。斧や。ナイフを忘れました。なんで？ある。これはもう普通にしかない。
げえすげえ、それ高かったんじゃないですか。2000円ぐらい。おお、やっぱしますね。ちょっとね、さすがに。巻き割りますか。ちょっと雰囲気。そうね。そうっすね。後ろなんかな、左手で持って右手で叩いた方が、右利きで右利き。あ、そうそうそう。おお、いいねいいねいいね。おお、いいねいいね。いました。初バトニング。いいね。そういった感じでどんどん細いやつを製造していく。楽しいわ。ああ、気持ちいい。気持ちいい、これ。そうやね。それはだいぶ多分硬いっす。うわ、全然違うわ。全然多分歯が入んない。全然違うわ。うわ、硬っ。割れないですかね。うわ、こんな違うんだよね。勉強になるわ。ああ、全然違う。頭いいっすね。おお。てかそのままやってったら終われるんじゃないですか。確かに。そんだけ開いたってことは。木が折れそう。全然違うとこ行った。全然違うとこ行った。手で裂けないですか。ガキガキって。よし。来た。えぐいねこれ。なかなか。でもまあ最初のさえついてしまえばでかいのにつけれるんで火が。まあいける。いやいいねバーナー。早いっすね。着火剤ついてるね。ついてます。ここから多分火が風もあるんで多分すぐつくんじゃないですかね。はい、いい音。いい音してますね。つくんかいな。着火剤がつく。追い打ちで。
ちゃ燃えとるね。こっちがもうめっちゃ来てます。あ、来てんじゃない？いいよいいよ。お、組み方に問題あるね。まあでも下に穴開いてるんで多少空気はああ、循環すると思うんです。燃え移ってるね。いい感じです。こっちがもうファイヤーしすぎて。すごいね。あ、でもなんか燃え移ってる。やっぱこう先にその白っぽい針葉樹の方にうん。火が入って、ね。風が向かい風ですね。お前ね。あっちにおった方がいいね。めっちゃ燃えとるよ。やばいやばい。ちょっと交代。撤収撤収。うわぁ、風が。さあご飯作ろうかで急に風が吹きました。あっちあっちあっち。すげえ。焚き火してるよ。焚き火し焚き火してるよ。キャンパーやん。やば、楽しい。なんかこっちの炎の方がかっこええわ。まそうなんでやろ。マジ炎って感じ。でもめっちゃ安定しましたね火が。ね。多分デケード乗っけてもいいかも。聞く？これぐらいからやっとこうか。そうです。崩れん程度。皮よりこっちの方がいいかな。皮の方が火つきやすいですよ。あ、そうなんや。こうか。うう。ここに置けばいい。こうか。皮が上行っちゃっわあいいなその焚き火台マジで。た。これ？そうかっこいいっすそっちの方。そうか。ソロキャンはそのタイプが一番。コンパクトやしね。そうなんです。畳んだ時にめっちゃ小さくなるんで。いいね熱っ。あー、いい音しとんな。いや、これでいいね。テンション上がるね、やっぱ。これまた夜だとまた。いいね。夜いいね。あちあちあち。あちあち。サウナかぐらい。風が。切れ味いいわこれ。初めて使うね。まあ料理せんけんな俺。普段まあそうっすよ見たらプロやね。いやいや僕もお好み以外やな。めこれね。映えですね。マジっすね。もうテーブルの上が割とこれ白じゃなかった。乾杯する。乾杯しますか。
まいです。すいません、乾杯する前に飲んでました。まあやばいやばい結構火が強い揚げ物みたいな揚げ物ややばい熱いでかっエビ入ります舞茸入りますいいね。しっくりパン焼きます。最高じゃん。いただきますかはい。何からって感じ。タコ行こうかな。どうぞいやーちょっと待っていただきますはいどうぞうまっめっちゃうまいね。やばいっすねにやけるいいね。うまっまこれはうまいわブロッコリーうまそ旬とるね。うヤンギャンに死んでますねこれいっちゃいますうまやばいテンション上がってるー。最高やね。やばいうまい最高。めっちゃ口の中やけどしたけどうまいねこれいた？ちょっとうまっ。いいな。コーラ進むわビールとか美味しいやろビールめっちゃ合うでしょな。飲まんけど僕夏はねビール。うん。舞茸いい。舞茸がうまい。火加減うん。抜群じゃないですかそうだね。誘ってよかった。誘ってもらってよかったマジ漫画肉やね。漫画にですね完全にうわ焼き鳥うまそう。やば。山賊ですか？ワンピースの世界だ。ちょっとこの辺切ってみます。あー端っこ、ここまで骨が。ここが骨で下か。
ですね。お、あ、火入ってますね。いけます。そのまま。わ、ワイルドだね。うまい。うまい。半分焦げの味。こんだけ黒かったらね。うん。これもまた一興。うわ、うわ、うわ。すげえ。どっちが。いただきます。うん。食べ応えあるね。うん。でもなんか硬すぎずうまっ。うんめっちゃワイルド。ちょっとなんかタレかなんか欲しい。うん、確かに。苦い、ちょっと。ちょっと苦いですね。キャンプの味する。したね。でしょ絶対天丼お笑いやってますいいかねやばいお成功成功いいね映えるな映えるしさあめっちゃいいやんサムネっすねめっちゃ楽しそうめっちゃいいやんこれやばめっちゃおもろいそうですよそうですよ確かに絶対これいじられるな2人に